昨年末ですね、ここに掲げました2020年日本創生というものをですね、作り上げました。これは一言で言えば10年後の国の形という意味です。これからも説明しますけども、やはり企業経営者ですと、やはり企業経営の場合には大体5年ぐらいの長期ビジョンというものを、この会社をどういう会社にするかですね。そして3年の中期経営戦略というものを立てて、そして年度の事業計画と、だんだんブレイクダウンしてくるわけですね。その中に限られた資源というのをいかに配分していくか、そして達成目標は何かということをですね、具体的にしていくわけです。実は日本の瞑想というのは、私たち経済同友会のメンバー、大変に、心配していることは心配なんですが、何が問題かというと、この国には中長期のビジョンがないと。よく中長期のビジョンがなくて、政策の優先順位がわからないで、そして単年度の予算が国会で審議、議論できるのだなと、大変に不思議に思ってまして、案の定、あっち行ったりこっち行ったりということになるわけですね。という意味で、この国にもやはり長期のですね、ビジョン、これが必要だと。これがですね、この、日本創生2020年というのを作った、理由であります。これからいろいろとお話ししていきたいというふうに思いますので、時間はですね、これいつも約束守ることはないんですよ。理由だけですね、大体40分で終わりにして、10分ぐらいはですね、皆さんのご質問を受けたいというふうに思います。次の都合上ですね、1時45分には Q&A も終了という目安でやりたいと思いますので、よろしくお願いします。座って、やりたいと思いますので、よろしく。今、少々お話ししましたけども、私、2007年にですね、同友会代表幹事になりまして、今年で4年目、4年終了なんですね。この4年間というのは、大変にですね、日本の国というのは、あっち行ったりこっち行ったりの瞑想をした時代の期間でありました。2007年の参議院選挙、これは安倍さんの時ですね、あそこから参議院で負けて、そしていわゆるねじれ国会というのがスタートしたわけですね。で、その後、総理が、安倍さんから福田さんへ、そして麻生さんへ、そして鳩山さんへ、これは政権交代として、そして菅さんへ。だから私の在任期間中4年間の間に5人の総理ということでありました。総理が変わってどんどんですね、前へ革新で前へ進めばいいんですが、実は案外交代、構造改革は交代ですね。これをもう国民もそうだし、あるいは特に海外の政府機関、あるいは官僚、あるいは投資家等々は、一体この国はどうなんだろうかというのにどんどんですね、深みが増っていくという状態だったわけですね。で、やっぱり日本が直視しなきゃいけないのは、やはり日本を取り囲む環境の変化というのは、大きな環境の変化、この3つ私は合うというふうに思ってますし、またこれは一般的にも皆さん納得のいく環境というか、対応しなきゃいけない環境変化ですね。これはみんなグローバル化、そして新興国の台頭、あるいは少子高齢化、人口減少、あるいは地球規模のいろんな課題ですね。これは日本の構造改革を求める変化、環境変化というふうに捉えるのが一番正しい。言い換えれば、この環境変化に対応するためには構造的なですね、改革が必要なんだということであります。ということで、構造改革としてですね、私たちがその必要性を解くために、このままいったんでは日本は大変なことになる。日本はこういう10年後にはこういう日本にしたいと。
いうことをですね、同友会の皆さんとみんなで議論して、そして、作り上げたのがこの2020年、日本創造であります。実はやり始まってみて、始まる前からも予想ついたんですが、私たちにはそれなりの情報、データっていうのが十分にあるわけじゃありませんので、例えば一つ、社会保障制度改革にしても、地方分権制度改革にしてもですね、いろんなデータが必要になってくるわけですね。どこが悪いのか、そして何を直せばいいのかというのはデータベース、事実に基づいて作り上げなきゃいけないと。しかし、こういうデータがないと。だけども、なくてもですね、実はいいやと。それはもうはっきり言って、1年間かけて作ればいいんだと。大体経営やってると、何年、3年かけても、10年かけてもですね、最後の3ヶ月ぐらいで一生懸命やるんですから、大体同じようなもんで、とにかくターゲット、デリバリーですね、ここで完成ということで作ってみようということですね。で、これを作ったわけであります。まず最初にですね、この国の形、いわゆる10年後の国の形というのをどういう構造で作り上げるかということですね。これが、縦横の線が引っ張ったものです。縦の線というのは、これは、国の形を表す柱です。一つ一つ。例えば国家運営の在り方、そして社会保障および税の在り方、そして成長基盤および成長戦略の在り方、そして4本目が、やはり日本というのはやっぱり世界の平和と世界の自由経済というものがあってですね、日本というのは今後とも成長していく活力のある国になっていくということで、平和と自由経済を守る、この外交、安全保障ですね、この柱です。この4本柱にですね、これ実はもしこの4本柱の縦の線だけでこうあるべきだ、こうあるべきだ、こうあるべきだってやっていきますと、今の政権と同じように、大体国民に聞こえのいいですね、夢物語にどんどん並ぶはずなんですね。そうじゃなくて、横軸に日本は今 GDP の 200%、2倍のですね、債務残高を持ってます。これはもうギリシャ以上のとんでもない残高なわけですね。いつ日本が破綻というふうに信用しついた破綻ということになるかわからない。だから横軸にですね、財政健全化ということで、一つ整合性を取る、要するに縛るということですね。そしてもう一つは行政大改革。後ほど説明しますけども、やはり明治維新も中央集権でこの国は大変栄える国になったわけです。そういう成果はあるけども、新たな環境、少子高齢化、グローバル化という環境の中で、世の中価値観は多様化しますし、いろんな国が出てきますし、経済の主体というのがどんどんシフトしていきます。そういう時に、一体今の中央集権でいいのかといった時には、やはり地域主権型同州制といわれる文献ですね。これを日本の行政の在り方として、大きく扱っていかないと、構築しないといけないと。そうすると、縦軸というのが国と地方の役割ということで見たときに、それぞれ役割分担がしっかりしてないとダメなわけですね。そういう意味で、地方分権の横軸と財政健全化の横軸で整合性と高値を行うと。で、これでまとまったのが、まだまだまとまったと言っちゃいましたが、これからかなりいろんなことをですね、詰めていかなきゃいけないというのとしても、一応、表してみたのが、この日本創生であります。それで、まず、表の説明をですね、もう一つお話ししますと、まず基本理念なんですが、この上に2つあります。若者がやる人、希望の持てる国、こういう国を作りたいんだと。これはどういう意味かというと、簡単に言うとですね、今みたいにいろんな日本の課題、大きな課題というものを、例えば社会保障制度、あるいは、
成長が非常に鈍化して歩んでいる、等々のですね、そういう大きな問題というものの問題解決をやらないで、10年後までもそれを先延ばししてですね、そして先送りするということがあってはならないと、やっぱり今の若者がですね、日本の10年後に大いに世界で活躍できる人材になる、あるいは国内で活躍できる人材、そのためには今の問題解決をですね、素早くやることが大事なんだというのが、この若者が将来希望が持てるというところであります。それから2番目に国際社会に貢献して、そして信頼されるこの国を作ろうということですね。高度成長までの頃は多分にですね、世界の平和と自由経済というのが外側にあって、それを享受する、その恩恵を享受するということで日本の輸出が盛んになり、あるいは産業振興ができたわけですね、あるいは経済が右肩上がりということになったわけですね。ところが世界の今3番ですが、大経済大国ということになっても、ただ恩恵だけ享受すればいいのかといったら、安全保障面についても、あるいは自由経済についてもですね、私たちが骨身を削ってその維持、そしてその進化というものをしていかないとまずい。要するに我々日本はそういう責任を持っていると、貢献する責任を持っているということですね。その結果を享受するというこういう立ち回りが日本にとっては大事だと。これが世界から信頼される日本だということですね。この2つがですね、理念です。それで、私たちこの国の形を変えてですね、ただ政府に丸投げして政府をこの環境づくりというものをしっかりしてくれということだけじゃなくて、これは実に後で申し上げますが、経済成長というのは非常にですね、成長戦略が非常に大事なんですね。この経済成長戦略というのを引っ張るのは私たち企業人なんですね。ですから私たちも私たちの責任のもとに、役割と責任のもとに今後の企業経営というのはこうあるべきだということですね。というのをですね、一番下に、横に書きましたけども、ただ丸投げで、人に頼るというんじゃなくて、企業経営者は大変に大事な変革を起こさなきゃいけないというのを描いたわけです。それでは国の形のですね、第1番目、第2番目、第3番目の柱ですね、国家運営、そして社会保障と税の改革、そして成長戦略という面について主だったものをですね、簡単にご説明していこうと思います。まず国家運営の形の中で非常に大事なのはですね、最初にお話ししたいのは地域試験型同州制導入です。先ほども言いましたように、やっぱり今までの日本というのは中央集権で、これは大変な成果がありましたけども、大きな環境変化の中でこれからは中央集権で国家のですね、均一的な発展というのはもう無理だと、財政的にもあるいは価値観が多様化する面から見てもこれはもう無理だということで、地域試験、要するに地域発の経済というものをですね、やはり勃興していくような、大行政改革が必要だということですね。ここに書きましたけども、明治維新の廃藩置県から廃県置州と同州の州ですね、廃県置州ですね、要するに分散化であります。これを大構造改革を行うのが必要だと。これは大した意味っていうかみんな賛成なんですが、ちょうど明治維新から150年、これが2018年です。2018年にもう法制度の塊ですね、いよいよ新同州制がスタートするという目標になって、ここまでに、みんな全国民を挙げて、地域試験型同州制をということです。同州制の基本理念はですね、何かと言いますと、個性自立競争責任の4つであります。
個性と言ってるのは、今までのいわゆる中央政府の介入、あるいは中央政府への依存というものをやめて、そして、失礼しました、それは自立の方ですが、やめてですね、依存、いわゆる自主自立の精神でいこうということですね、これは自立です。それから個性の方はですね、地域発で、地域のやはり求める行政サービスから、地域の求めるですね、いろんなインフラ整備から、地域の求める産業振興ということですね、これを、それぞれ立っていく、いわゆる個性を発揮するということです。で、地域間で3番目の競争をしていくということですね。これは地域間の競争のみならず、実は我々が本当にこれはかなりいけそうだと思い始まっているのが、先になんか、ちょっとこの表ね、実はこれ、簡単にですね、人口と GDP を外国と比較してみたんですね。で、ここでお分かりのようにですね、北海道とデンマークはほぼ同じです。しかし、GDP で見ると、大体半分以下の、北海道は半分の以下です。それから、大体勝っているのはですね、これ東京があるからなんですが、関東とスペインですね。これが大体、人口では同じ、GDP では東京の方、関東の方が勝ってるわけですね。あと四国がですね、ニュージーランドと比較して、勝ってるんですね。四国ですね、ニュージーランドと比べてみると、勝っています。しかし、その他はですね、やはり GDP 規模では物足らないというところですね。これはGDP、人口だけで GDP というものを単純にですね、押し上がるというのは非常に危険なことで、いろんなその GDP というのは要素がありますので、何とも言えませんけれども、ただ、大雑把に見ると、ヨーロッパの活力というものがあるとするならば、特に北欧関係、同等にあるとするならば、そこまでの可能性のポテンシャルはあるんだということを言いたいわけですね。ですから、同州制のそれぞれの一つ一つのブロックというのは、それぞれに国際競争力を持ったブロックになっていくという、こういう目標を持ってですね、地域主権から同州制というのを作り出していくというのは大変に大事だというふうに思っております。それから地域主権型同州制はですね、今の民主党は2層構造、これははっきり言ってないんです。2層構造にするのか3層構造にするのかっていうのははっきり表明してません。小沢さんは2層構造。しかし、今の政権の方は、政府の方はですね、これ何にも言ってないんですね。我々はですね、これは3層構造にすべきだということです。これはチャートに出しましたけども、一番地域の住民に近いところ、ここをベースにした基礎自治体です。市町村のますますの合併をしないといけないんです。基礎自治体、大体各にして日本全体で、300、そして人口として30万の基礎自治体ですね、こういうのを作り上げていこうということです。で、ここのメインは住民の行政サービスです。住民行政であります。そして、この基礎自治体30万人の基礎自治体がですね、これを集合して、先ほど300ぐらいという、300地域ぐらいと言いましたけども、大体11から12地域、東京都を別にしまして、東京特別州と同州ですね。それで、大体、これ人口でいうと、大体1000万人ぐらい平均すると、11ではあるんですから、1億2000万、そのぐらいの規模になります。この広域自治体同州というのは、実は基盤となる、成長の基盤となるインフラであるとか、あるいはその道路だとか河川だとかという公共的な資本ですね、公的資本ですね、のかかったものというものを、し
しっかりと、充実させていくという意味ではですね、大変に大事な30万都市だとデンマークやあるいはノルウェーに勝てませんから、これはやはり10ぐらい集まってですね、1000万ぐらいの規模にしていくというのが重要だということですね。この3つ、そして国はもうできるだけこれはむしろその残ったものっていうんじゃなくて限定すると、国が当然のことながら外交国防通貨とかですね、社会保障政策であるとか、そういうものに限定するということですね。という3層構造の地域主権型同州制を作るということです。繰り返しになりますけれども、同州制の狙いというのは、地域発、国際競争力のあるブロックが誕生するということであります。誰かに言わせますと、今、日本というのは、この産業構造の話してるんですが、富士山という大きな山があって、その隣に、ちょっとした高さの山がある、せいぜいあっても2、3個、これは産業構造で一番高い山というのが自動車産業、そしてその周辺に家電産業というぐらいしかないと。で、これでいくと、自動車産業が環境変化で下手ると、あるいは家電が下手ると、もういっぺんに日本全体がアウトになるということですね。新しい産業構造ビジョンというのは八ヶ岳構造といいまして、これは経産省の案ですけども、もっともっと内くなる、山を作っていこうということですね。で、これが例えば少子高齢化を成長分野として、医療だとか介護だとか、あるいは子育てだとか、そういうものをですね、どんどん増やしていくということですね。そういう増やしていくものというのは、ある意味で今度は地域、地方がですね、かなり中型の山をですね、作っていくことができるというようなことを目標にしようということです。はい、それから国会改革ですね、あまり政の方には触れたくないんですが、実はなぜ触れたくないかというと、実は最近、自己嫌悪になっています。いくら言っても、いくら意見を述べても、全然ですね、聞く耳を持ってもらえないのか、聞いても前へ動かないのか、これの繰り返しなもんですから、こんなことばっかりやっててもしょうがないなと。やはり我々は企業経営者は企業経営として成長を引っ張っていくという役割を自らですね、やることが非常に大事だというふうに思います。しかし、やはり国の運営はですね、こうあるべきだということをですね、しっかりと申し述べないといけないということで、これは国家運営の再構築ということでありまして、国会改革、特に国会改革があります。このチャートに表したように、やはり成熟したですね、議会制民主主義というものをいかに確立するかというのが非常に大事だというふうに思います。いわゆる国民のですね、意思、希望というものが公平にですね、国会に集まるということですね。これが大事なわけですね。選挙を通じて、代議員を通じてですね、国会にその国民のやはり公平な意見が反映するということですね。これが一つと、そして国会でしっかりとしたビジョンなり政策なりの議論がされて、それで透明な議論を通じて結論が出ていくということですね。議会制民主主義です。成熟した議会制民主主義を我が国は本当に作り上げられたのだと。今私言ったのは全部現状はまるで反対だというふうに思います。特にここで大事な国会改革ということで大事なことは任制のあり方。ちょっといろいろともう時間がないのであまり詳しく背景を説明していられませんけども、衆議院はですね、民意を正確に反映する政権選択の場にするということです。その民意が正確に反映するためにはですね、今の
2番目に大事なのは1票の格差です。なんといい加減な処理をされているもんだとつくづく思ってます。参議院で5倍、そして衆議院で確か2.5倍ぐらいでしたっけ、2倍でしたっけ、そのぐらいですよね。もうこれでは本当に公平な議員の、これは憲法で保障されている、やっぱり法のもとに国民はみんな平等であるということに大変にギャップがあるわけですね。ということで、1票の格差の拡大がですね、これはもう最大 1.5 倍以内ということですね、こうすべきであるということです。それから衆議院のですね、優先性というのを、やはりもっと強めるべきだと。採決の限度ですね、要件をですね、3分の2から2分の1にしようとか、こんなこともですね、実はこの冊子の中には細かく、書いてございます。それから、これ当然のことな憲法改正が必要になってきますので、憲法改正もやはりいとわない。最初、同意会の中で憲法改正、憲法の枠の中で考えていこうという意見が多かったんですが、やはり10年先ということを考えたときには、やはり必要ならば憲法改正のということまで踏み込んでおります。それから行政改革ですね、これは行政改革の中央政府のですね、やはり内閣指導型改正というのをしっかりと確立することが大事であるということで、ここでは国家戦略本部というのをしっかりと作って、これは同意会前にも提言しているんですが、イギリスの、行政の在り方ということを見本にしております。国家戦略本部というのを作って、ここでは経済財政の方向づけ、予算の方向づけ、あるいは国家安全保障ですね、これの方向づけ、というようなことを、重要政策をですね、国家戦略本部で作っていくということですね、そしてそれを予算展開していくという、こういう中心になるところがない、この中に、党すらまとまらないし、国すらまとまらないということですね。これも大変に大きな問題であります。それから次に、第2番目の柱でございますけれども、財政健全化と社会保障の再構築というところですね。これ、特に財政面だけじゃなくて、やはり社会保障制度っていうのが持続可能なのか不可能なのか、これで将来の日本っていうのがですね、やはり財政面からの、あるいは若者が本当にやる気になる、将来が一応、社会保障でセーフティーネットはかかってんだということで、若者がですね、やはりやる気になるということがありますので、これ大変大事なんですね。ということで、財政面からの財政健全化、そして社会保障制度が若者ということですね。ということで、これは第2の柱のところです。マスコミでは、これ発表しましたら、消費税 17% だけが取り扱われちゃいまして、こんなに効率で、そしたら消費者は今のデフレの中で、あるいは、失業率が高いという中で、大変じゃないかということを大変受けてます。しかし、ちゃんと説明すると、ある程度は分かっていただける内容なんです。今日はあまり説明時間がないんですが、ちょっと主なったものを拾っていきますとですね、今のこのチャートでですね、社会保障制度、大きなお金、今後は結構、健康保険、医療保険、これが大変な、給付額になっていると思うんですが、今のところは年金です。で、年金をですね、年金をいかに長持ちする年金制度にしていくかということで、ご覧になっていただきたいのは、まず3番目、議題の国民の主な負担のですね、3番目の四角に書いてあります、年金保険料というのがあります、基礎年金。これ、今まで保険で成り立ってましたんですが、これは保険で成り立たないんですが、基礎年金はですね、これは廃止。従来の基礎年金は廃止するということです。そして右側見ていただいたらば、基礎年金はですね、一番上です。
1人7万円、これをセーフティーネットとして、年金セーフティーネットとして基礎年金を存続させるということですね。今までは保険料で維持運営されてたものを保険料プラス税金です。これを新基礎年金として7万円で、これは安定的な財源でですね、これを、制度を維持させるということです。安定財源って何かというと、これは消費税になります。で、消費税がここに使われるわけです。で、17% っていうのは実はですね、背景をいろいろとご説明をカットして、17% っていうのは、この基礎年金には 10% です。で、あとの 7% は何かというと、これは地域主権型同州制というのをですね、安定財源で、地方の安定財源で支援する、構築するという意味では、これで 5%、そして国の財源として 2%、ですから国、地方で 7%、そしてこの基礎年金の部分で 10%、トータル 17% ということになるんです。それでもちろん消費税だけはちょっとハイライトに当たっちゃいますけども、これは社会保障制度であるとか、あるいは地域主権型同州制であるとか、あるいはいろんな公共事業を通してあるとか等々ですね、網羅してやっぱり税制の抜本改革をきちっとやってですね、消費税がそれをどのぐらい負担すべきなのかということを決めるべきだと私たちは思っています。しかしじゃあ消費税を上げた、年金で消費税を上げた 10% にした、10% にしたということで、じゃあそれだけ国民にダイレクトに負担になるのかといったらそうじゃないんで、保険料はですね、いらないという制度なんです。現在の保険料方式はやめるということなんです。ですから、保険料を払うことはなくて済むんですね。これは私たちの計算ではですね、ほとんど相殺されると見ています。要するに消費税のアップと保険料のキャンセルということですね。そういう制度に設計しなきゃいけないと。で、ここにも書いていませんかね。実は一番大事なのは国民の負担というのは国民負担率なんですね。いわゆる国民総所得に対して一体どれだけの税、どれだけの保険料で、暗的にはやはりこの債務残高がものすごいんですが、この借金返済をですね、これもやっぱり国民負担として、将来の国民負担として加えられることがあるんですが、ちょっとそれは除いておいてですね、保険料と、それから所得税も含んで、消費税のみならずですね、これが一体収入の何%か、これをですね、しっかりと抑えることが大事なんですね。私たち目標としているのは、これは、国民総所得に対して大体 40% 前後です。今ですね、日本の場合には、確か 40.6% ぐらいだと思いました、現在。それで、北欧ですとかデンマークなんてのは、大体、大変に高いもので 71% なんですね。ほとんどのヨーロッパの国々は 60% ぐらいです。負担率が高いところがあるからそこまで行っていいという話はありますので、40% 前後というところで設計することができるだろうというふうに考えています。それから財政健全化と社会保障の再構築ということでございますけれども、あと、後ほどですね、これ実は、当会が、財政健全化と社会保障制度、最初の国会改革、あるいは同州制改革というものをですね、そして後に説明する成長戦略というものを全部レポートを出しまして、ある民間の、機関にですね、研究機関に出しまして、成長率、あるいは必要な、国債発行高等々を全部計算してもらいまして、シミュレーションをかけてみました。後で報告します。
その時の内容の一つとして、財政健全化と社会保障の再構築ということで、大変に意欲的なんですね。これ、大変に難しいことは難しいです。しかし、これ、財政健全化を行うためには、歳出削減というのは相当やらなきゃいけないんで、歳出改革をですね、ここに書きましたように、公的資本形成、これはですね、GDP 比で 3% 程度に抑えたということです。今が 3.46% ですね、これ2009年の予算、これ実績かな、実績で、3.46% です。コンマ46%、これ GDP 比ですから大変な額になる。大体先進国は 3% なんですね。それから、裁量的な経費ですね。公債費、国債費、それから、社会保障費、そして、あとは地方交付税等々、これを除いた、あと裁量的な経費ですね。これは2007年の実績のそれよりも 20% 減の 80% レベルにしよう。実は小泉改革で2007年っていうのは、プライマリーバランスが確かマイナス6兆円のところまで行ったんですね。今44兆円から45兆円ぐらいですけども、4兆円ぐらいまで行ったんですね。あとリーマンショックでガタガタになりましたけど、その健全財政の姿にですね、戻そう。それよりも裁量的経費は 20% 少なくするというところまで行こうということですね。こういうことを目標に昨年はいたしました。さあ、それで経済成長の話ですけども、第6の3つ目の柱ですけども、経済成長もですね、このように縦横の図にしてみました。グローバル化、この縦の青色はですね、成長分野です。どういう分野に資源を集中して日本の成長を止めていくかという成長分野です。グローバル化と、これインフラみたいな、題名になってしまったんですけども、これはアジアの成長力の取り込みの話です。それから少子高齢化対応ですね。これは先ほど言いました、医療であるとか介護であるとか、あるいは子育てであるとか等々もですね、こういう少子高齢化分野の成長分野です。それから低炭素社会づくりですね。これは対面に日本は実力があって、アジアの取り組みにしても、あるいは新しいサービスの提供にしてもですね、これは日本は相当力があるという分野ですね。それから地域活性化です。先ほど申し上げました地域発の、産業を起こしていくということであります。そして横はですね、そういう1から4の、成長分野、これを基盤として支えるものですね。これが民間活力、地域活力、そして内なる国際化、よく今出てます EPA、FTA、TPP 等々のですね、経済連携、経済自由貿易協定、等々ですね、というものを国を開くということですね。それから人材ということです。これ人材大変に重要なことなんです。さあ、それで、次にですね、これを今の成長力というものをですね、ちょっと一つ、私、成長分野で、ここだけ、もう時間がないので、ここだけにしますけども、成長の分野として、4つの成長分野の中で、地域活性化というのがあります。地域活性化ですね。で、地域活性化のところでですね、成長分野ってこういうことなんですね。地域発のかなり国際競争力のある産業を起こそうということですね。実は私10年ヨーロッパにいた時につくづく感じたんですが、日本の産業力というのは非常にすごいと、もちろん現場現実、お客様志向とかですね、というものもあるんですが、実は先ほど最初に言いました
自動車産業をあるいは家電産業を頂点てっぺんにして中間にですね、もうピラミッド構造なんですね。自動車産業がてっぺんとすると、その中間に中堅企業というのが開発能力の高い中堅企業がてっぺん企業を支えているわけですね。この開発力の強い中堅企業を一番下の裾野の中小企業、これは技能で技能があるのが支えているんですね。このてっぺんのアッセンブリー企業、そして中間の開発型、そして裾野の技能型、こういう3層構造の山というのは実はヨーロッパにもないんですね。韓国にもないんですね。中国にもないんですね。なぜないかというと、今の新興国、あるいは昔のニーズ、韓国ですね、実はこれかなり時間がかかる話で、日本は永遠とこれを築き上げてきたんですね。今だから中国にしても韓国にしても自分たちの産業競争力をつけようとして日本の中堅、日本の中小企業を自分で鍛え上げられないから M&A かけて持ってっちゃうと、買い取ってしまうというので、この間、何件かありましたけども、忘れしましたけど、金型の中堅企業ですね、世界に誇る金型、こんなのはみんな買われていくわけですね。買われるのを予想という意味じゃなくて、言いたいのは、日本にはそういう3層構造の産業構造、要するに縦型の産業構造、ものすごいのがあると。で、ここの中堅、中小ですね、が一緒になってクラスターを組んで、今、この前あった大阪の宇宙人工衛星ですね、さすがにロケットまでは開発できませんけども、人工衛星を開発しようとかですね、みんな、地方のそういう中堅企業、中小企業がまとまって新たな産業を起こすという起こりが今、結構出始まったんですね。これは日本のですね、新たな成長の要因というか、なと思います。そうなってくると、中堅、ここに不足しているものがあるんですね。実はマーケティング能力があんまりないんです。あるいは事業を成功に導くためのいわゆるビジネスマネージメント、この辺がないんですね。だからもう一つは販売、宣伝力がないんですね。で、実はここのところっていうのは大企業の退職される方々がみんな物を持ってるんですよね。だから大いに助けてあげればいいんです。そんなですね、オールジャパンで地域地方を活性化していく、世界に冠たる地域の産業を起こしていくというのが大事だというふうに思っております。それから、私たち、勝手にこんなことを言ってるだけじゃなくて、自分たちが一体何するんだというのはもう時間がないので、2つだけお話しします。1つはですね、1つにこだわります。1つはですね、新陳代謝です。どうも我々も自分たちで反省するんですが、一回私たちで商売やり始めると、その商売ってなかなかやめられないんですね。これは前はやめないことが一つの美徳であり競争力強化でもありましたけども、こう環境が目まぐるしく変わって、そして新興国が台頭してくるという時代になってくると、やはりやめなきゃいけないものを早くやめて、そして新しい需要を起こして新しい事業を起こしていくという、こういう新陳代謝をやらなきゃいけないわけですね。これをやらない限りですね、日本は多分新興国の台頭にどんどん任されていくということになってしまうと思います。そのためにはですね、かなり経営陣からあるいは、技術の開発からですね、相当なことをやらなきゃいけないんですね。ここにかなり集中すべきだと思ってます。管理的なことで言いますと、やはり PL 経営、損益計算書経営、要するに利益が出ていればいいんだという思考からですね、そうじゃなくて、持ってる資産を有効に活用する、要するに資産対利益の
いわゆる対資産の利益率ですね、これを考えないとなというふうに思います。いわゆるバランスシートの経営であり、キャッシュフローの経営と、当社の離婚をですね、かなりこれに引っ掛けていこうと思ってるんですよ。なかなか文化的にこれ大変きついことなんですけども、どうしても、利益が出てるんだからいいやという思考ですね。絶対利益が出てるんじゃなくて、一体資産、資本をいくら使って、そしてリターンがいくらあったという、この倍率の問題、株主はここを見てますし、それから当然のことなら資源小国、資産の小国であります私たちですから、やっぱりこれは有効に使うという、こういう経営にしていけば、必ず新陳代謝が起こると、事業や商品の新陳代謝が起こるということになります。以上、だんと時間を気にしながらですね、飛ばしましたので、45分で、一応終わりになりました。これからですね、同議会は、この日本創生というのを、もう今すでに始まっているんですが、マスコミ、そして、政治家、そして、我々企業経営陣、あるいは国民に直接、これを大いに問いかけていく、発表して、意見をもらう、議論をするということを共にやっていくということになります。政の方では、今、民主党はそのところじゃないというんで、なかなか会話ができないんですが、自民党さんの方はですね、もう総裁とのディスカッションや、この政務会長等々とのディスカッションも始まるということですね。こんなことを続けて、やはり、この内容は別にしても、そのビジョンというのは、この国は今まさにすごく大事なんだということを共有化をしたいという思いであります。で、私たちがこれ以下修正したってですね、中身ね、これ私たち修正するのは不要だと思ってるんですよ、私は。やっぱり政の方がビジョンを作って、マニフェストに掲げて選挙をし、そしてこれを自分たちの創生をですね、修正していくというのが大事であって、我々がどんなに修正したってですね、無意味だというふうに思っています。そんな気持ちで、早々、櫻井さん、早稲田、そして長谷川君が早稲田